時刻は15時半になりました。育児キュレーション番組子育て修羅の道、ナビゲーターは1歳4ヶ月の息子を絶賛子育て中の新米母、真鍋なさです。子育てに王道なし、我々の行く先には迷いあり、涙あり、笑いあり、これぞ子育て修羅の道。誰かに話したい、みんなに聞いてみたい、子育てに関するエピソードをみんなで笑って共有しちゃう番組、子育て修羅の道、どうぞよろしくお願いします。皆さんの子育てエピソードはツイッターで募集しています。子育て修羅の道、ツイッターで検索してくださいね。メールでも募集しています。まなべなさ、manabenasa@gmail.com、 メールでもエピソードお待ちしています。最近ですね、悲しいお知らせがあるんですけど、うちの息子さん、まあ、ほぼ間違いなく喘息だろうなっていう認定をですね、小児科の先生にいただきまして、多分ね、まあまだ軽い方なんですよ。普段からゼーゼーはしないんですけど、風邪をひくたびにね、必ずまあちょっとゼーゼーして、苦しそう苦しそう、苦しそうかな、やっぱりゼロゼロするっていうのかな、風邪をひくたびに必ずなっちゃうんですよね。あ、これちょっともう喘息っぽいねって、今はね何回もなってて、ちょっとまだ様子見ようって言ってたんですけど、もうこの間ね、確実にまあそうだろうなっていうお墨付きをいただきましてねえ、小児喘息ってね、プールがいいってよく聞きますよね。あとはやっぱり親がね、小児喘息だと子供もまあなってる子が多いっていう話も聞いて、友達もね、自分が小児喘息だったから子供はプール通わしてるっていう、うちの息子と同い年の子がいるね、お母さん通わせてるみたいなんですけど、そろそろプールデビューするかみたいな。実は体験を行ったことあるんですけどね、まあ毎週行くって大変ですよね。まあ息子も週5でね保育園行ってるし、私も週5で仕事に行っていて、そこで土日のどっちか毎週1回プールも行く。どうかなって思って悩んでるんですけど、当然じゃないか、まあみんな全然やってる子っているんですよね、そういうスケジュールを。しかも私、子供の時めちゃめちゃ習い事やってたタイプなんで、よく考えればそれでつらかったとかも、まあ確かになかったしなとか思うと、体のためだしやらせてみようかなとか悩んでおります。まだそんなに重くならない、そう、喘息ね、重くないから、今軽いうちにねプールやっといてね、今やらないで重くなったらショックだしね、なんてことを考えている年の瀬でしたさあ今週も育児のほんのひととき、お時間頂戴します。お付き合いくださいね。木をかき分け手探りで進もう、子育て獣道。今週のテーマは子育ておさぼり一人の時間。子育てをちょっとおさぼりして一人の時間を持つっていう、なんかさ、先週の子育て獣道のテーマでマイブームについてお話ししたのを聞いていたリスナーの方はいらっしゃいますでしょうか。いてほしい、ぜひいてほしい。それは置いといて、マイブーム
友達にもなんかないって聞いた時に、お父さんの長いトイレで娘が鍵を出てきてって言って開けるのにハマってるよっていう子がいたよってご紹介したじゃないですか。そのね話に続きがあって、なんかそもそも最初ね長いトイレって言ったけど、お父さんがトイレに立てこもった時って言われたんですよ。えみたいな、トイレに立てこもるって何って聞いたら、えこれあるあるじゃないのって言われて、お父さんが何トイレにね任天堂スイッチとか持ってサボりに行くらしいんですよ。サボりに行くって要は子育てですよね多分ねちょっと俺って一人の時間でゲームとかしたいなーとか思うけど、ゲームとかしてたらちょっと怒られちゃうしトイレ行こっかなみたいなことみたいですね。それでまあこう複数メンバーで話してたんですけど、他のねもう一人の友達のママさんも夫がトイレに立てこもるらしいんですよね。で以前にその二人はトイレ立てこもるあるあるについて話してたから、いやこれみんなのあるあるかと思ってたって言われて、いや完全に初めて聞いたなと思って。いらっしゃいますかリスナーの方で、俺も立てこもってるぜみたいな、私も立てこもってるわみたいな、ありますかね。面白かった。そう、任天堂スイッチを持ち込んで立てこもるっていうのと、あとはねその話から付随して、最近は堂々とベッドでサボってるって一人のお母さんは受けますよね。もう堂々とベッドでサボる、ゆっくりしたいんだろうね。そうですよね。あとはねもう一個受けたのはね、わかるわかるみたいな、最近あと腰のストレッチするふりして寝るっていう高等テクニックごまかしをしてるお父さんもいるっていうのがね、ね子育ておサボり一人の時間わかるな。ちょっぴり私はね朝子供が起きたら、まあ普段はね夫も私も一緒に起きるんですよ。でリビングに一緒に行って3人でね子供のまあ水飲む水を用意したり、1歳4ヶ月だからねまだ何も自分でできないから朝ごはんを用意したりおむつを替えたりとか、まあ、それぞれ分担してやってるんですよ。平日はね朝も忙しいしね、もう出なきゃいけないから。でもさたまに土日さ、私もさあ月から金まで働いたなとか思って、土日息子がブクッと起き上がってそのままね、まあ、夫と一緒にリビングに行くじゃないですか、いつも通りね。そのままねリビングに向かわない日っていうのをねやってる時確かにあるな。これってみんなが言ってるサボりだなみたいな、堂々とベッドでサボるってまさにこれだなと思ってね、さっき笑っちゃったんですけど、なんかさ用があって息子を見ててもらってね、夫にね一人の時間を持てたりとか、まあ美容室行ってきなよとか、たまにはネイルしてきなよとか言ってくれて、そういうので一人の時間もう十分確保させていただいているんですが、もうさ何もなしのさ、もうただダラダラしたい、家でベッドにいたい、ちょっと息子とは離れてみたいなのがしたい気持ちってすっごくわかるなと思って笑っちゃいました。子育て おさぼり一人の時間ね、筋トレしに一人でちょっといいとかじゃないんですよ、一人のおさぼり時間なんですよ。皆さん上手におさぼりしてくださいね。ということで子育て獣道、今週は子育ておさぼり一人の時間についてお話ししました。
78.0。さて、激アツのマイブームを紹介するコーナー、 NASA のハマり道。今週は子供用の室内スリッパ。皆さんお家でそもそもスリッパ履いてますか？結構履いてる人って意外じゃないのかな、いるんですよね。私が育った実家も今のね家族の家も履いてないんで、子供に対しても子供のスリッパとかちょっと考えたこともなかったんですよね。だけどなんかね、去年ぐらいなんか思いつきで可愛いから買ったんですよ。アメリカかな、アメリカでしょうね、カーターズっていう子供服メーカーあるじゃないですか。私派手なの好きなので、たまにね年に1回ぐらいドサッとアメリカのサイトから輸入するんですよ。公式サイトね、カーターズ英語なんですけど、しかもさ輸送料もまあまあ高いですよ。何十ドルしたかな、45ドルぐらいかかるのかな。まあそんなの置いといて、その時にねクマちゃんの可愛い子供用スリッパがあったんですよ。なんかこうするね、全然いらないのに買っちゃって、そしたらば今すっごく役に立ってて、わこれは来年も絶対買うぞと思っているのが子供用室内スリッパ。というのも、まあ、これ子供によるんでしょうけど、うちの息子は靴が大好きで、外に出るのも好きだし靴も好きなんだと思う。でさ、靴を履きたい履きたいするんですよ。家の中だから履けないよって言っても履きたい履きたいする時に、うちってスリッパ買ったじゃん子供用っていうことを思い出して、履かせたら、まあ、やっぱねもう超大喜びですよ。で履かせて、うんうんとか言ってスリッパを指さしてるんですよね。もうめちゃ気に入っちゃって、でそっからはまあ単純に成長なのか、外用の靴は履きたがらなくなって普通に過ごしているんですが、ちょっと機嫌悪いなとかいう時もスリッパ履くとか言うと、うんみたいな感じでまたテンション復活っていう感じで、スリッパに助けられてる日々でございます。なのでね、もしやうちの子もっていう、靴が好きだからいけるかもみたいな兆しのあるご家庭ではね、ぜひぜひ子供用スリッパ買ってみてください。検索したらあるのかな。カーターズも可愛いですよ。ちょっと高いけど、輸入料じゃない輸送料でもさ、もともとは安いからね、洋服の値段は。カーターズも結果おすすめすることになったという今週のハマり道でした。はい、室内用スリッパぜひぜひ調べてみてくださいね。ご検討してみてください。先進あるのみ、みんなからお知恵を拝借、子育て学び道。今週のテーマはプログラミング。2020年からね必修になるんですよね、小学校でプログラミング。すごい世の中ですよね。プログラミングが小学生のカリキュラムで必修になるとは。ということで、プログラミングに、まあ今からっていうのはね、就学前から、もしくはもう就学されてるお子さんをお持ちのご家庭では、
まあ来年に向けて今から慣れておける、慣れておくためにおもちゃがね続々と出てきているんですよ。それについてお話ししたいと思います。そもそもねプログラミングに今からきちんと慣れておくとどうしていいのかっていうことをプログラミングに詳しい22株式会社の直弘先生に聞いてみました。ですね、デジタルネイティブ時代、デジタルネイティブ時代って言うんですよね。今もうデジタルなことがネイティブな時代まんまですけど、になる中での触る側から作る側への下地作りだと、触る側から作る側になる、これからは触る側もただそのサービスを利用する人ですよねと作る側の2つに分かれていく時代だと。で、作る側になれたんだったらば AI やロボットを作って人の幸せを作れる側にもなれるんですよっていうご回答をいただいてます。そうだよね、デジタルな時代、もうずっと前からか、まあなんていうのかな、職業のね幅も広がりますよね、作る側に回れたら。そうで、まあじゃあその慣れていくためにおもちゃを活用しようっていうことで、パソコンやスマホの画面はまだ使わないんだけども、低年齢向けの、まあ、プログラミングのチーク玩具のおすすめも22株式会社の直弘先生に聞いてみました。2つご紹介してくれました。1つはフィッシャープライスプログラミングロボコード A ピラー、これね芋虫みたいなおもちゃなんですよ。もちろんその電池を入れて遊ぶ機械じゃないけど、なんていうの、まあおもちゃで、その芋虫ってボコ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 ってこういくつかの体が分かれてるじゃないですか。このおもちゃもボコボコ一つずつがバラバラになっていて、それをつなげて芋虫を作るんですけども、一つ一つの体にこういう風に動きなさいっていう命令が決まってるから、つなげる順番でその芋虫がまあ出来上がった時に動き方が変わるっていう。だからプログラミングってそういうことですよね。指示を出してどんなアクションにつなげるかというか、指示命令によってそのロボットが動くわけですよね。ね、その芋虫ちゃんもねなんか可愛らしいし、あとお値段もね4000円前後かな、4000円台っていうのかな、可愛くておすすめですっていうことです。もう一つ、二つ目は学研ゼミから出ているカードでピピッと初めてのプログラミングか、これもさっきと似ているところがあって、こっちは車です、普通の車で、あとはカードが何個かこうセットになっていると。で、車に止まりなさいとかクラクション鳴らしなさい、ハザードを出しなさいっていう命令のカードをこう順番に読み込ませることで、その行動を覚えさせるんですよね、車に。で、スタートからゴールまでの道のりでその覚えさせたカードでゴールまできちんと行かせることができるかっていう遊びみたいですよね。同じですよね、機械に命令を出してそのアクションをロボに実際にさせるっていうプログラミングが体験できるっていう、こちらもまあ大体4000円前後というか4000円台で、お値段も可愛くてね、ちょっと初めてのプログラミングに扉を開ける一歩踏み出すにはすごくちょうどいいんじゃないかなというおすすめのおもちゃを教えていただきました。これどちらもおもちゃ大賞を受賞してるんですね。
最初にご案内したフィッシャープライスの芋虫ちゃんの方は2017年のおもちゃ大賞、学研ゼミのピピッとカードを読み込ませる方は2018年で、だからさ2020年にプログラミングが必修化されるけど、結構前からあるんですね、そういうおもちゃってね。全然知らなかった。うん、とっかかりにいいですよね。何でしたっけ、デジタルネイティブな時代ですもんね。おもちゃもいろいろ変わってって、子供が学ぶことも変わってくんだなっていう面白い内容ですよね。新しいことにトライするのっていいですよね。あとは小学生以上向けのもう少し複雑なごめんなさいね、もう少し複雑なゲームもあるみたいなので、ぜひぜひそちらも調べてみてください。22株式会社の直弘先生、どうもありがとうございました。うん、プログラミングってね、それこそ私たちってデジタルネイティブ世代じゃないから、自分で調べるのもちょっと大変かなっていう気がするので、こういう詳しい人にね教えていただくの助かりますよね。しかもなんでプログラミングに慣れといたらいいんだっけって、私もこのテーマやろうと思った時にちょっと謎だったんですけど、すっごく聞いて納得しました。これからはね、触る側だけじゃなくて作る側に自分も回るんだっていうのがこうメジャーになっていく時代で、きちんとちっちゃい頃からそういうのに慣れ親しむって職業の幅も広がるし、そういう職業に直接つかなくてもやっぱりなんかすごくいいんだろうなっていうのはなんとなく感じますよね。うん、プログラミングの授業が実際に始まったらいいところも悪いところもあるんでしょうけど、どんな風に、ね、子供たちが感じたとかちょっと聞いてみたいですよね。うん、ということで子育て学び道、今週はプログラミングについてお話ししました。キュレーション番組子育て修羅の道、そろそろお別れの時間です。今週獣道では子育ておさぼり一人の時間についてお話ししました。私もついついサボってしまうのですが、どこかで夫に言われてるんでしょうか、あいつ最近ベッドで堂々とサボってるって。皆さんうまくサボれるといいですね。ハマり道では室内用スリッパ、子供のね、子供用のスリッパについてお話ししました。ねえ、まさかあんなに喜ばれるとは。ぜひぜひ皆さんもよかったら買ってみたらどうでしょうか。最後、啓蒙道じゃない学び道ではプログラミングについてお話ししました。本当プログラミングって、私はね特にね、なんかそういうのに弱いから情弱、うん、なんか詳しい先生、22株式会社の直弘先生に聞けて本当に助かりました。触る側から作る側がメジャーになっていく時代ですもんね。プログラミングのおもちゃ、ぜひぜひ、もう間に合わないか、クリスマスにはね、クリスマスプレゼント買ってない人がいたらどうでしょう。あとはお年玉で買うとかね、どうでしょう。ぜひぜひ検討してみてください。さあ、皆さんの子育てエピソードはツイッターで募集しています。子育て修羅の道、ツイッターで検索してくださいね。それでは来週またお会いしましょう。ナビゲーターは真鍋なさでした。